その指止まれ、みんなで止まれ、ここはいいとこ、憩いの宿。この指止まれ、みんな集まれ、ここはいいとこ、憩いの宿。ハイタイ FM 那覇をお聞きの皆さん、こんにちは。4月14日午後2時になりました。まさよのゆるるうちなーナビの時間です。はい、皆様、今日はですね、オープニングいつもとちょっと違った曲でお届けしております。お気づきになりましたでしょうか。はい、私が大好きな地元浦添市ヤフソのヤフソ音頭こと憩いのヤフソをバックミュージックにしてですね、オープニングお届けしております。はい、今日も2週間ぶりの生放送となります。まさよのゆるるんうちなーナビへようこそ。この番組は元浦添観光大使手だこレディでもある私まさよが、気になる情報や沖縄地元ネタなどをゆるーくマイペースにお届けしていく番組です。現在はラジオパーソナリティや各イベント司会をはじめとし、子どもが大好きなので、保育の支援員としても充実した日々を送っております。今日もですね、元気よくここ FM 那覇おけい通りにあるスタジオからお届けしてまいります。ぜひお気に入りのドリンクやおやつをお供にですね、ゆるーくまったりと午後のひとときを一緒に過ごしていきましょう。はい、ということで本日もよろしくお願いいたします。あ、早速ツイキャスからもね、応援メッセージ来てます。ありがとうございます。この後ゆっくり紹介していきます。そしてですね、今回も私の番組を応援してくれている素敵なスポンサーの紹介です。きっといいこともっとある、きっといい。はい、地元の浦添市を中心に沖縄県内の話題スポットや人物、いろんなお店、グルメ、美容、スポーツ情報などたくさんの情報が満載のフリーペーパーです。地域や人をつなげていきたいという熱い思いがこもっております。私もこのラジオを通していろんな方を応援していきたいと思っておりますので、地元のことを発信しながら聞いてくださるリスナー皆さんに今日も元気をいっぱいお届けしておき、お届けしていきます。はい、ということで本日も皆様よろしくお願いします。そして2週間ぶりの生放送となりますが、ね、4月も早いですね。あっという間に中旬、後半を迎えておりますが、皆さん最近いかがですか。私実は今日とても嬉しい出来事がありました。この後紹介していきたいと思いますので、ぜひ聞いてくださいね。はい、ということで、オープニングトークは大好きなヤフソ音頭こと憩いのヤフソとともにお届けしてまいりました。この番組は毎月第2第4水曜日午後2時スタート、きっといいこともっとある浦添発信ウチナーマガジンきっといいの提供でお送りいたします。はい、それでは皆様、久しぶりの放送なので1曲目は元気が出る私が大好きな曲を届けたいと思います。それでは早速なんですけれども、まずは1曲目をお聴きください。アニメドクターストーンのオープニング主題歌、バーンアウトシンドロームでグッドモーニングワールドです。どうぞ。
はい、ただいまお届けした曲はアニメドクターストーンの主題歌でバーンアウトシンドロームグッドモーニングワールドでした。はい、たーい、改めまして皆様こんにちは。まさよのゆるるんうちなーなびスタートいたしました。2週間ぶりの生放送となります。皆様お元気でしたか？はい、それでは本日も元気よくやってまいりましょう。1曲目の前にね、オープニングトークでお届けした憩いの薬草温度いかがでしたか？これがね、実はありがたいことに好評いただいておりまして、なるべく多くの方にますますお届けしていきたいなと思って、今日ね初めてオープニングで使ってみたんですね。はい、ツイキャスご覧になっている方にもこの薬草温度ヤスソメドレーはね聞いてもらえるので、はい、ぜひ第一発目にね聞いてもらいたいなと思って流しました。元気になりますよ ね。でもね、いつもとやっぱり違うオープニング曲だったのでちょっとね新鮮な感じでした。スタート、はい、早速ツイキャスからもコメント来てますのでご紹介してまいります。まず高木陽平さんから、どんどんちゃかちゃかと来てます。ありがとうございます。さっきの薬草温度をバックにね聞いていただいてですかね。ジェットさんお久しぶりです。オープニング薬草になってる笑いと、はい、いつも応援ありがとうございます。で、後でまたゆっくりと薬草温度もう一回ぐらい時間があれば流したいなと思ってますので楽しみにしていてください。はい、そして長谷川さん、久しぶりです。まさよと園児のみんなどこにいるんだろう、園児のみんな。ボンジョルノでおなじみのラマダンおじさんやいびいつからラマダン始めたんですか？ラマダンって断食ですよね毎回ね変わるから面白いんですよね。そして長谷川さん、何婚約、これはあれですね、先ほどの嬉しいことがありますという前置きについての、なんかちょっとツイキャスがいろいろ騒いでますよ。わせよさん結婚したのはい、私仕事大好き人間、働きマンでございますので、はい、ちょっとね結婚ではないんですけれども、はい、ね、おめでたい報告です。知り合いのおめでたい報告なので、はい。そして長谷川さん、13年ぶりに浦添市美術館へ片岡鶴太郎展拝見しました。片岡鶴太郎展やってるですね。13年ぶりに、すごい、いつまでですか？私も気になる。いいですよね、片岡鶴太郎 の、 鶴太郎さんの絵がね、すごい、この日本画になるのかな、有名ですよね。ちょっと展示期間間に合ったら行ってみたいです。情報ありがとうございます。高木陽平さん、ほーっと来てます。はい、18日までありがとうございます。即レスありがとうございます。皆さん、浦添市美術館で、高岡鶴太郎展が18日までやっているという新しい情報をいただきました。近くにいる方、興味がある方はぜひ足を運ばれてみてください。ジェットさん続けて、私より先に嫁に行ったのかと思った、なんかよかった、独身同盟よ私たち、笑いとはい、もうね、私仕事が楽しすぎて、今年はちょっと仕事に力を入れていろいろまた新しい目標ができたので、まずはそこからですね。はい、独身同士というのが楽しくやっていきましょう。ジェットさん、はい、よろしくお願いします高木陽平さん、わしも独身同盟、参加表明でいいですか？はい、もうね、楽しいこと日々いっぱいありますよね。で、ところで、皆さん先ほどね、嬉しい報告がありますという、お伝えしたんですけれども、まずはそこから早速ご紹介させてください。実はですね、私の仕事絡みなんですけれども、お世話になっている同じ浦添出身の、こう会社をね経営している先輩なんですけれども、なんと今日新たに素敵なプロジェクトを立ち上げる、事業を立ち上げたという旬の報告がありました。はい、でこれ内容はね、おいおい改めてまた報告皆さんにも共有していきたいんですけれども、人をね応援するためのプロジェクトでございます。すごく画期的な内容で、とってもね元気になる
もうすごくビッグな嬉しいニュースだったので、ぜひ皆さんとシェアしたいと思ってご報告です。はい、今ねコロナ禍でいろいろあるじゃないですか、大変なこと、まあ、仕事も方も、まあ、特に飲食店を経営されている皆さんはもう自粛がこう続いたりとかね、ちょっとイベントもなかなか計画しづらかったりとか、いろんなことがあると思うんですけれども、まあ、そんな中で、まあ、同じく、まあ、目標高く仕事を頑張っている先輩からですね、こういう新たに新事業を立ち上げたからまたお互い頑張っていこうぜというね連絡があって、また将来一緒に何か仕事もできたら嬉しいなという、私もこうイメージが膨らみましてですね、まあ、こんな時だからこそというか、ピンチをチャンスに変えてというイメージでね、一緒に皆さん前向きにやっていきましょうよという、はいはい、お話でした。長谷川さん、やっそで飲んだらいいさ、クワノミ組でも開発したのかなありがとうございます、裏添えネタ。そうなんですよ、もうやっそね、まあ、いろいろこう時短営業をしてたりとか、そういう、まあ、飲食店が多いところなので裏添え市にあるんですけれども、まあ、とっても素敵な熱い街なので、またね、営業再開だったりとか、たくさんね、またこういうコロナ禍の中でも続々と新規オープンしているお店っていうのもありますので、もうちょっとね落ち着いたらそこも、紹介していきたいと思ってます。はい、クワノミ組いいですね。もしかしたら長谷川さんすでに浦添で開発されてるかもしれないですはい、なんかねこう浦添といえば、まあ、養蚕業ですよ。この蚕のシルク、蚕を育てて、まあ、シルクでこの地元の、地産ブランドをね開発しているんです。いろいろこう裏添え織といってシルクから作った、洋服だったりとか、あと名刺ケースとかね、はい、ストールとか素敵な商品がたくさん開発されているんです。でこのシルクはやっぱ蚕から取れるので、この蚕の餌でね、こうクワの実、クワの葉が必要になるんですよ。でこのクワの葉は、まあ、これ補足なんですけど、すごく栄養だったりとか健康にもいいっていうことで、まあ、たくさん今浦添の方でも、浦添織だけではなくてこうヘルシーな浦添スイーツだったりとか、あとクワの成分を使ったお茶ですね、パウダーとかいろんなものが開発されています。はい、このねマセオのゆるるんウチナーナビでもまた少しずつ紹介していく予定です。はい、ありがとうございます。長谷川さんから続けて、ヤギミルクソフトクリームですか、いいですね。なんかスイーツの方もね浦添有名なんですけれども、そうクワの実、クワの葉シリーズだけじゃなくてね、なんかいろんなアイテムこれからどんどん広がっていくと思います。はい、ありがとうございます。それではね皆さん今日も、きっといいフリーマガジン、浦添発信フリーマガジンのきっといいからたくさんの旬なネタなどをご紹介してこれから行きます。はい、その前にですね、まあ、さっき私の友人の嬉しいこのビッグニュースがありましたというご報告したんですけれども、で今日ね朝私フェイスブックでも投稿したんですけれどもね、なんかやっぱ最近少年漫画が私大好きなんですよ。で最近このアニメとか漫画読んでて、やっぱ今このなんていうのかな、新しいことをやろうとしている時とか、あとここちょっと踏ん張り時だけど頑張ろうっていうね、ちょっと推しキャラからの熱いなんていうのかな、熱い応援メッセージではないですね、フレーズです。うん、元気をもらえるこういうフレーズがあるので、お気に入りフレーズがあるので、それを紹介してまたトークに入っていきたいと思います。それでは今日の私のおすすめワードご紹介いきます。まず一つ目、どどん、生き様で後悔はしたくない。はい、これどのアニメのどの主人公のフレーズか分かる方いらっしゃいますかはい、今大人気の呪術廻戦見てる方いたらコメント欲しいんですけど、主人公虎杖悠仁のフレーズです。生き様で後悔したくない、お前の真実は正しいと思う、でも俺が間違ってるとも思わん、駆け引きはもういらない、もう俺は負けない、強くなりたい、最強教えてくれ、やるからには勝つよ俺、以上です。はい、
い、いかがですか、元気になりませんか。はい、これね、あの呪術廻戦見てる方はあの分かると思うんですけれども、これね、このフレーズ聞いてると改めて思うのが、やっぱり結局生き方も目指すゴールも生き様も、まあ、自分でしか決められないっていうことなんですよ。そう、実はね、ちょっといろいろネタバレになっちゃうのであんまり詳しくは言えないんですけれども、まあ、主人公いろんなものを背負ってはいるんだけれども、まあ、茨の道を最初から、まあ、宿命づけられた、運命づけられた主人公なんですけれども、そこから自分の生き方を変えていこうといろいろね戦っていくんですよ。だからその生き様がすっごいかっこよくて、なんかこうなかなか最近ね、あの自分もそうだった時期があったので言えるんですけど、周りを見ててもやっぱりコロナもあったりとか、仕事でなかなかこうね、仕事で落ち込むこともあったり、人に会う時間も少なくなって、ちょっと元気がないよという方ね、こういうかなりこう勝負に出てる攻めのね、こう前向きなフレーズっていうのをアニメとか漫画からもあの元気になる言葉たくさんあるので、なんか参考にしてみてもいいんじゃないかなと思ってお届けしました。はい完全に私の趣味なんですけれども、聞いてくれてありがとうございます。まあ、要はね、前向きさというか、まあこの強気さはいつでも大事だなと思うわけですよ。うん、なので、まあ人生一度きりしかないですし、結局他人はいくらでもああだこうだピーチクパーチク言ってきます。でも最終的に何を選択して何をやっていくのか、何が好きで何が嫌なのか、優先順位どこにあるのかっていうのは自分自身でしか決められない。なので、生き様は自分で決めて楽しくやっていきましょう。はい、ということでですね、ちょっとここでまたもう一曲曲をお届けして、きっといいの情報に入っていきたいと思います。はい、今日もですね、今ちょうど話に出たばかりなので、1曲目に続き2曲目もアニメ音楽でいきたいと思います。ちょうど呪術廻戦の話が出たので、呪術廻戦のオープニング曲から抜粋してお届けしてまいりましょう。それではお聴きください。イブイで開会祈願です。どうぞ。
きっといいことをもっとある。はい、時刻は2時24分を回りました。マサヨのゆるるんウチナーナビ、2週間ぶりの生放送となります。今日はですね、皆さんに元気をお届けするべく、先ほどはアニメネタで今日の私の推しキャラフレーズをご紹介いたしました。生き様で後悔はしたくない。はい、皆さん今日も元気よくやってまいりましょう。またツイキャスの方からもメッセージが来てますので、早速ご紹介させてください。まず遡って長谷川さんからね、先ほどの裏添えネタでございますよ。こんな商品、こんなアイテムあったらいいなっていう話から、ヤギミルクソフトとかどうって。ありがとうございます。なるほどね、ヤギミルクソフトクリーム美味しそう。スイーツ、シルクワームチョコレートとか名前がいいですね。そうそう、裏添えのこのシルクの産業が盛んなんですっていうお話をねしてたんですよ。なんかちょっとシルクに見立てたこうなんかね、ふんわりクリームのなんちゃらとかで、パウダー、クワのパウダー入ってますとか、そういうのいいかもしれないですね。ありがとうございます。ジェットさん、ヤギミルクソフト、ヤギ汁は臭いって聞いたけど、ソフトクリームは匂い大丈夫なの？確かにソフトクリームも、やっぱりヤギのミルクから作られているので少し臭みはありますね。私はね、個人的にヤギ汁が大好きなので、もうベリーベリーウェルカムでございます。はい、ヤギ汁すごい元気が出るんでね。ただ苦手な方はちょっとあれかもしれないので、なんかね、シルク、やっぱしヤギはちょっとこう好みが分かれるところだと思うんですけど、シルククリームとか、なんかクワの実、クワの葉とかね、そういう成分を使った商品っていいかもしれない。あ、ここで FM なら、なあ、FM FM なら言っちゃった、すみません。 FM 那覇奈良社長からメッセージ届いてます。嬉しい。五条を解いて、五条を解いて、五条先生、はい、あれですね、呪術廻戦ネタですね。なんか歌の中にあったかな、五条を解いて、五条を解いて。はい、ありがとうございます。長谷川さん、続けて、きっといい、読んだらもっといい。あ、嬉しい、ありがとうございます。これからね、皆さんのきっといい情報、じゃじゃん、紹介していきます。キャッチフレーズがきっといいこともっとある、きっといいなんですけれども、本当にね、癖になるキャッチフレーズで、私もなんかこれ口癖になったらなんか調子いいんですよ。本当に皆さんこういうのね、乗ってやってみてください。結構楽しいんで。おすすめです。はい、なので、そろそろ本題に移らないといけないんですけれども、皆さんから嬉しい応援メッセージいっぱい来てるので、もう少しご紹介させてください。高木洋平さん、バンドリーの三宅蘭ちゃん推しす、お、アニメネタですか、いいですね。バンドリーとかまだ読んでないんですよね。チェックします、ありがとうございます。そして稲妻イレブンの五条勝る、稲妻イレブンってなんだろう、はい。で、ヤギミルクソフト実在していないんですね、ジェットさん。あ、そうなんですよ。でもこれから実ヤギミルクを使ったソフトクリームっていうのは、沖縄県内の企業で、もちろんこういうヤギのミルククリームっていうのを開発しているお店とかね、アイスクリーム屋さん、ジェラード屋さん、牛乳屋さんっていうのはあるので、実際商品としては人気があるんですよ。うん、ただこの、ヤギが苦手な方にはどうかなっていうところなので、はい、これからまた浦添さんのヤギミルクなんちゃらもしかしたら将来出てくるかもしれません。はい、
高木洋平さんから、稲妻イレブンにも五条勝っているよね。あ、いるんですね。あの呪術廻戦にはですね、五条悟っていう人物が出てきて、戦いで最強の男なんですよ。もう五条悟もね、このトレンドナンバーワンとかじゃなかったかな、ある時あのツイッターとかでトレンドナンバーワンの男、最強の男です。五条先生もまた面白い、面白いっていうかな、かっこいいフレーズいろいろあるので、武勇伝とかそれもね、あの今後紹介していきたいと思います。ジェットさん、 FM 奈良と奈良さんが一緒になっちゃった、奈良社長にビビって緊張しちゃったんですね、笑いビビってませんよ、あの嬉しくて、応援メッセージが嬉しくてね、噛んじゃいました。 FM 奈良になっちゃいました、すみませんで、長谷川さん、肉セットまた当たったらきっといい。あ、これはですね、もう一つの毎週金曜日11時に出演している、私もアシスタント務めております主声クラブ沖縄プレゼンツ車座レディオの紹介ですね。ありがとうございます、いつも応援メッセージ本当にありがとうございます。お肉のキャンペーンっていうのをその番組ではやっています。毎週ね、抽選で1名の方に素敵なお肉セットが当たるというね、リスナープレゼントやってますので、興味がある方はぜひ金曜日11時に配信中の主声クラブ沖縄プレゼンツ車座レディオの方もあの聞いてください。はい、ちょっと番組の告知でした。はい、それでは皆様、大変お待たせいたしました。きっといいこともっとある、きっといいご紹介いきたいと思います。今日ご紹介したいのはグルメ情報、それからスポーツジムの紹介、そして市内で千葉る何々中、頑張る働くあの人についてピンポイントでご紹介をしていきます。それでは早速参りましょう。最初にご紹介するお店はこちらです。ドドドン。はい、こちらね、一つ目が多国籍料理のおいしい食堂、こちらは OIC でおいしい食堂になります。浦添市前田に沖縄JICAセンターがあるんですけれども、その施設内の1階にございますおいしい食堂、多国籍料理ということでね、なんか見るからに美味しそうな写真がたくさん掲載されております。ね、この JICA といえば、もう世界中からこう研究しに来ている、まあ、エリートの方々ですね、その各国の未来を担った研究機関のすごい人たちが集まっているので、とってもなんか異国文化の紹介だったりイベントっていうのも定期的に開催していて、行くだけでもね、なんか刺激をもらえる場所なんですよ。そこで、召し上がっていただける多国籍料理です。はい、このレストランの雰囲気もすごく、まあ、こう開放的で、はい、雰囲気もいいので、皆さん一度足を運んでみてほしいです。このおいしい食堂なんですけれども、こちらは浦添市前田 JICA 沖縄センター内1階にございまして、営業時間が11時30分から14時30分までとなっております。コロナ対策も万全でございますので、安心して行っていただけます。はい、こちらなんかね、こういうちょっとなかなか海外に旅行もしづらいこのご時世だからこそ、やっぱりグルメとかこういう雰囲気でね、いろんな世界を味わってみるっていうのはいかがでしょうか。一つ目は美味しい食堂のご紹介でした。続きまして、二つ目のグルメご紹介はお持ち帰り専門店の鳥善さんです。はい、でこちらの鳥善さんも今ご紹介した美味しい食堂からすぐ近くにあります。でこちらは持ち帰り専門店でございまして、ちょっと時間とかもね、不定期になっております。こういう出店、こう屋台みたいな感じでこう焼き鳥を販売しております。1パック5本で500円ついてます。いろいろね、甘だれ、塩だれ、にんにく、タン、初砂肝、トントロ、山賊、わさび甘だれ、トントロ味噌、そして、バラカルビや鶏皮、唐揚げなど美味しそう。もうビールとセットだとたまらないメニューの品揃えになっております。でこれから、全国的にも、そして沖縄はね、もうすでにこう春というか初夏のようなね、暖かさになってきているので、もうビールがますます美味しい季節を迎えます。皆さんぜひ、鳥善さんの焼き鳥食べてみたいという方は、まあ、事前に一度ご連絡をお勧めいたしますので、
問い合わせ先 090-3793-9247 までご確認されてみてください。はい、以上本日のグルメ紹介、多国籍料理おいしい食堂、そして焼き鳥お持ち帰り専門店鳥善さんのご紹介でした。いずれも浦添市前田にございますので、気になった方はぜひチェックされてみてください。で、私がですね情報する、失礼しました、私が毎回提供する、フリーマガジンキットイーの情報なんですけれども、こちらのキットイーの専用の SNS がございます。で、県外の方ね、このパンフレットは地元にしか置いてないんですけれども、キットイーのインスタグラム、そしてインスタグラムやフェイスブックなどでも写真と店舗情報をたくさん掲載しておりますので、ぜひ地元に在住の方だけでなく沖縄観光に情報を役立てたいという方はですね、とってもためになると思います。キットイーの SNS の方もチェックしてみてください。はい、では続けてどんどん参りましょう。続いての情報はパーソナルトレーニングジムラポールさんのご紹介です。パーソナルトレーニングジムということは、マンツーマンで丁寧にこうボディメイクだったりとか、こう健康づくりをサポートしてもらえるということですよね。へえ、こんな素敵な雰囲気のジムが浦添にもあるんですね。こちらはですね、浦添市のぐすくまにあります。はい、で完全予約制となっているパーソナルトレーニングジムなんですけれども、なんとこのね、写真に載っているパーソナルトレーナーの、パーソナルトレーナーコーチのコーチ、渡るさん27歳、めちゃくちゃイケメンですよはい、このコーチ先生がマンツーマンで、トレーニングを一緒にやってくださるそうです。ラポールでは出会いを大切にしているので、あなたとの出会いを楽しみにお待ちしておりますという素敵なメッセージもございます。これからの人生を変えてみませんか。健康な体、自信の持てる体に向けて全力でサポートします。些細なことでもいいので気軽にお問い合わせください。こちらの問い合わせ先は 098-914-1228 となっております。今ですと、6ヶ月プラン、お得な限定プランや、お友達同士または恋人同士でスタートするペアだとすごくお得に使える割引などなどたくさんあるようです。皆さんぜひこの機会にですね、体を変えて人生も変えたいという方、パーソナルトレーニングジムラポールさんの方に問い合わせされてみてはいかがでしょうか。やっぱりね、体が資本ですからね、健康ありきの成功だったりチャンスをつかんだり、いろんなことを楽しめる人生ですから、お互いにね、春ですし、スポーツも楽しみながら元気よく過ごしていきましょう。はい、でそして今週の注目のご紹介したいこの方、あの方、この方です。じゃじゃーん、実はね、お一人目はなんと浦添市八曽で頑張るあの方になります。ご紹介しましょう。浦添市ヤフソにございます、ディスコスティックエンターテインメントステージ T-NEXT のオーナーで DJ の金子隆さんのご紹介です。はい、金子さんなんですけれども、熱いメッセージがありますので紹介していきます。浦添にないお店を作る、音楽は思い出、その思いを胸にディスコスタイルのミュージックバーをヤフソに開きました。開業当時はいろんな面で大変でしたが、周りの支えのおかげで一つの夢を実現、幅広い世代やいろんなジャンルのお客様に対応したいと思い、琉球古典音楽、クラシック、ダンスミュージックなどいろいろな音楽を流し、ライブステージや落ち着いて飲めるスペースも作りました。まだまだ始まったばかりの T-NEXT ですが、多彩な趣味を経験してきたことを武器に、お客様が楽しんでもらえることをこれからも提供していきます。こちらの T-NEXT さんは、ヤフソのミスターヤフソビル2階にございます。ヤフソ通りからもすぐ近い場所になっておりまして、休みは日曜日となっております。
はい、でこのね今紹介したオーナーの金子さんなんですけれども、とってもねあの本当に多彩な面白い方で、三振もすごくお上手なんですよ。三振も上手だったりとか、あとねサイクリングも得意な方で、あのいろいろなんていうのかな、いろんなところをサイクリングで旅したりとかね、はい、でこの以前はちょっとコロナでね自粛期間とかが始まる前はこうサイクリングで沖縄のこう歴史にゆかりがある場所を巡ろうってい こうツアーとかも企画したりとか、すごく意欲的な面白い方です。でこの T-NEXT さんっていう会場なんですけれども、魅力はですねやっぱりこう懐かしの音楽、60年代とか70年代とかその頃にヒットしたような、あの世代が幅広く楽しめるような曲を提供しているんですよね。でこのステージが広いので結構セミナーで使ったりとか、そう、ライブステージだけではなくていろんな活用の仕方っていう活用の仕方を提案されています。はい、なので、まあ、ちょっとコロナでいろいろ外出しづらいという方もいるかと思うんですけれども、やっぱりそこはね八裾の皆さんちゃんと対策万全に整えて、準備を整えながら皆さんをお迎えできる状況を整えておりますので、興味を持った方ぜひチェックされてみてください。ちなみに金子さんの毎朝のルーティーンは朝娘さんを学校まで送ることだそうです。そして最後にねもう一つ素敵なメッセージがあるのでご紹介いたします。あ、これは奥様へのメッセージですね。心配をさせながらずっと支えてくれている妻には本当に感謝しています。守るべき家族とスタッフ、お客様の優しい笑顔のために日々頑張っていきます、ということで、T-NEXT オーナー兼 DJ の金子隆さん、これからも応援しております。ヤフソを盛り上げてってくださいね。はい、そして2人目のご紹介、今度は、桜不動産株式会社の店長、売買営業課宮里翔吾さんのご紹介です。でこちらお店の紹介まずいきましょう。2019年9月に開業、私宮里だけでなく代表の石川も同じく浦添市出身、同じ浦添出身ですね。地元の皆様に貢献したいという熱い思いで仕事をしています。浦添市で売買を中心に不動産査定、不動産仲介を行っております。不動産査定そしてご相談は無料で行いますので、お気軽にご相談ください。ということでこちらの桜不動産株式会社なんですけれども、浦添市前田632-2、時間がですね、9時から6時まで、毎週水曜日、日曜日、祝祭日、ゴールデンウィーク、年末年始休盆がお休みとなっております。気になった方は、ぜひ問い合わせ番号098-962-9118まで、または桜不動産株式会社、桜コンマ RE でチェックされてみてください。はい、嬉しいですね。なんかやっぱりこう地元でこんな風にいろいろ工夫しながら、県内でですね浦添だけでなくのみならず沖縄県内で頑張るあの方、この方の姿を見ていると私も元気になります。はい、皆さんあの応援しています。そして今ねラジオを聞いてくれている、今日も頑張る、日々を頑張る皆さんのことも熱く応援しておりますので、一緒に明るくやっていきましょう。はい、以上きっといいこともっとあるから、今週のというか、今日の素敵な情報をご紹介させていただきました。ありがとうございます。ここでまたツイキャスからもメッセージ来てますのでご紹介していきましょう。あ、高木洋平さんありがとうございます。今日たくさんコメントもらってますね。大丈夫でしょ、だって君弱いもん、あはは。これあれですね、呪術廻戦五条先生の、はい、フレーズですね。そうそう、このフレーズ有名なんですよ。最強の男五条悟、まあ、一見ちょっとこういうね調子に乗った、セリフも多いと思いきや、読み進めていくにつれてなかなかやっぱり深いエピソードだったりとか、あ、最強ならではの説得力があるなっていう、またね、励みになるフレーズとかもあるので、これもねおいおい紹介していきたいと思います。高木さんありがとうございます。そしてジェットさん、お肉セットを反応してくれてますね。はい、こちら先ほど、
紹介した私も出演中のもう一つの番組、毎週金曜日11時生放送、酒精クラブ沖縄プレゼンツ車座レディオにて、毎週ですよ皆さん、お肉セットの、ご応募、ご案内中でございます。はい、抽選で1名の方なんですけれども、毎週必ず1名の方には当たるので、初めての方も大歓迎です。ぜひこの酒精クラブ車座プレゼンツ、酒精クラブ沖縄プレゼンツ車座レディオを聞いて、番組へのメッセージ感想などを添えてですね、応募をどしどしいただきたいと思います。さあ、さあ、はい、ちなみにそのね、お肉セットの中には、長谷川さんも今触れてくれているんですけれども、ハンバーグとかソーセージとかたくさん入ってるんですよ。なんとなんと皆さん、アグーグルメセットですよ。アグーの豪華3点セットで、こちらは沖縄県内で有名なお肉屋さん、上原ミートさんというところがあるんですけれども、その上原ミートさんからのプレゼントになっております。ぜひ車座レディオの方もね、毎週金曜日11時からお届けしておりますので、遊びに来てください。はい、あ、ジェットさん、そう、先ほどのね、きっといいこともっとあるきっといいさんからね、パーソナルトレーニングジムの紹介をいたしました。ラポールさんですね。そう、イケメンに会える上にダイエットもできちゃう、一石二鳥のパーソナルトレーニングジム、ラポールさん、浦添市のグスクマにありますので、ちょっと興味がある方はパーソナルトレーニングジムラポールで検索、または098-914-1228にね、問い合わせてみてください。皆さん、いっぱいメッセージありがとうございます。あ、そしてね、嬉しいことに、メールアドレスの方からももう一件応援メッセージいただいておりますので、ご紹介いたします。マセオさん、こんにちは。3月24日水曜日から昨日4月13日火曜日までのこの3週間に動きがありました。日本時間のおととい、世界最高の夢舞台第85回マスターゴルフ最終日は、松山英樹プロが通算10アンダーマイナス10、マスターズ10回目の出場で、ごめんなさい、通算10アンダーですね、10アンダー、そしてマスターズ10回目の出場で見事に海外メジャー初制覇を飾りました。沖縄の松山英樹ファンの皆さん、海外メジャー初制覇おめでとうございます。85回の歴史に新たなる1ページが加わりました。マセオさんは、おとといのマスターゴルフ最終日はテレビで見ていましたか？そしておととい午前8時3分40秒に何をしていましたか？西原町にお住まいのキャン・アキラさんからありがとうございます。キャンさん、何かいつもね、こうすごく旬のね、かなりマニアックなネタと一緒にね、こう提供してくれるんですよ、メッセージを。ありがとうございます。本当におめでたいニュースですね。今日はね、冒頭の方でも、私の友人が新しい新規プロジェクトを立ち上げたという嬉しいニュースを皆さんと共有させていただいたんですけれども、また海外メジャー初制覇というね、松山英樹ファンの皆さん、聞いてますでしょうか？おめでたいです。なんかね、おめでたいニュースがいっぱい舞い込むとね、こっちまで元気になりますよね。はい、キャンさん、そして最後にご質問がありました。おととい午前8時3分40秒に何をしていたか、ちょっとね、時間と秒数まで指定されると難しいんですけれども、多分朝のコーヒー飲んでたと思います。はい、はい、長谷川さんから、ゴルフ知らない人にはピンとこないおめでたい話。そう、でもね、ゴルフ好きの皆さんだけじゃなくて、やっぱりビッグニュースっていうこと分かりますからね。すごい海外進出ってやっぱり嬉しいですよね、同じ日本国民としてね。はい、私は最近ね、この朝の時間帯っていうのは頑張って早起きして、結構朝活に当ててるんですよ。1日24時間本当にもっと欲しいなって思うんですけれども、やっぱり仕事終わって帰ってきて、夜ご飯食べて片付けして、夜寝る準備をしてって なるとあっという間ですよね。なので、いろいろ勉強したいこととか仕事に生かしたいことがたくさんあるので、それを朝に頑張って今持ってくるようにしています。情報収集であったりとか、こういう、仕事に役立ちそうないろんなね、ちょっと今勉強を始めていることがあるので、はい、なのでね、朝ってやっぱりこう、なんていうんですかね、太陽が昇ってくるので、もうすごくこう、もともと早起きは大の苦手なんですけれども、気持ちが前向きになりますよね。
うん、なのでちょっとこれが継続していけたら、まあ、塵も積もれば山となる、塵も積もれば山になる、はい、あの何かやっぱプラスになっていくんじゃないかなと思ったのでちょっと頑張っていこうと思います。はい、ということで皆さん楽しい時間はあっという間なんですけれども、なんとね、あの1時間近く話してきてあっという間にエンディングの時間が近づいてまいりました。ここでエンディングの締めトークに移る前にもう一度大好きなあの曲をお届けしてまいりたいと思います。はい、それではね、今日オープニングにも初めてあの流したんですけれども、今度はゆっくりと皆さんにお届けしたいのでぜひ味わって聞いてみてください。大好きな地元浦添のヤフソから、ヤフソ音頭ことこの指止まれ憩いのヤフソです。どうぞ。この指止まれ、みんなで止まれ、ここはいいとこ、憩いのヤフソ。この指止まれ、みんな集まれ、ここはいいとこ、憩いのヤフソ。今日も朝からヤフソのメルカへ出かけてみようか、そうしようよ。青い空に真っ赤なティーダ、緑が映えるメルカ。心地よい風吹き抜けて、ほらね、僕も私も笑って歌うよ。この指止まれ、みんなで止まれ、ここはいいとこ、憩いのヤフソ。この指止まれ、みんな集まれ、ここはいいとこ、憩いのヤフソ。お昼になればヤフソの街へ出かけてみようか、そうしようよ。いろんなお店がたくさんあるよ、ムサルンチュもたくさんいるよ。優しい風が吹き抜けて、ほらね、僕も私も
皆さんいかがでしたか。この番組は毎月第2第4水曜日午後2時スタート、きっといいこともっとある浦添発信ウチナーマガジンきっといいの提供でお送りいたしました。はい、最後にですね、ヤフソンドンをもう一回流すことができて大満足です。ありがとうございます。はい、この曲ね、なんか聴いてるとほっこり和みますよね。皆さんおかげさまで大好評でございますので、今日はオープニングとエンディング両方流させてもらいました。そして今日は大好きなアニメの推しフレーズも紹介できたので、はい、もうとっても楽しかったです。これいいですね、毎回私のおすすめの、アニメフレーズをその時々でご紹介していこうかな。次はね、ドクターストーンの獅子王司の紹介に行きたいと思いますので、楽しみにしていてください。はい、ツイキャスの方からもコメントたくさんありがとうございます。長谷川さん、最後に浦添市美術館の隣の建物は何だっけ。手だこホールです。はい、手だこホールでございます。ジェットさん、YAFUSO ヤフソイエーイ、ありがとうございます。これからも引き続きね、浦添発、うちな発信情報誌のフリーマガジンきっといい、そしてヤフソの応援、私の応援もよろしくお願いいたします。いつもありがとうございます。今日皆さんにお届けしたかったメッセージ、生き様で後悔はしたくない、お前の真実は正しいと思うが、でも俺も間違っているとは思わん、駆け引きはもういらない、もう俺は負けない、強くなりたい、最強を教えてくれ、やるからには勝つよ俺、はい、強気でいきましょう。人生ね、一度きりですから、自分で決意したゴール勝ち取っていきましょう。ということで、皆さん本日もお付き合いいただきましてありがとうございました。次回の生放送は4月の28日水曜日からの水曜日2時からとなります。また皆さんにお会いできるのを楽しみにしております。はい、今日もですね、この後午後もまた肩の力を抜きつつ情熱的に過ごしてください。はい、ということで皆さん本日もありがとうございました。あ、長谷川さん、手だこホール、ジェットさん、今週もお疲れ様でした、バイバイと来てます、ありがとうございます。それではまた2週間後お会いしましょう。またねー。